そこは結構感じた。すごかったですね。荷物は落ちるし停電にはなるし、大変でしたね。で、経験したんですけど東日本大震災は、もう机とかもひっくり返ってみんな怪我したりとかして、まあ、教室学校にいたんですけどやっぱり命の危険とか感じましたね。もういつか来るんじゃないかと思ってちょっと なんか話ありますよね。なんかでっかいのが来るって来るって言われてるんで、外国人にはどんなおすすめをしますか。こういうのやった方がいいとか、こういうのやらない方がいいところとかってありますか。 OK, hoy hemos venido a preguntar a los japoneses a ver qué opinanDe los terremotos. Como ya sabéis, Japón es un país en el que ocurren muchísimos terremotos. Más de 3.800 terremotos. Eso significa que son más de 10 terremotos al día. Creo que puede ser un video bastante interesante ver a ver qué, cuál es el punto de vista sobre los terremotos de los japoneses. Ya que, por ejemplo, yo de donde vengo, España, no hay ni un bendito terremoto. Pues eso, vamos al video.その全体地震を感じたっていう数は、地震はでも2、3年に1回はなんで、私はもう50近いので、3、40回はあるんじゃないですか。3、40回、はい、ちっちゃいのも大きいのも含めたら数えきれないぐらい、多分100以上は多分感じてると思う。100以上、そう、僕はもう20回以上は感じたことあるかなと思います。20回、はい、2、3ヶ月に1回は、まあ、日本は地震起きるので、で本当に大規模な地震となると、まあ、僕の生きてきた中だと、まあ、20年に1回だけ、はい、あったっていう感じですね。100以上はあるんじゃないですか。関東、東京は地震が多い、日本の中でも多い地域なので、じゃあ100以上とか500、はい、もっと1000とか。いや、そこまでいかない、こっちです。すいません。100回は多分。100回。100回はある。ああ、いいね。はい、数えたことないね。まあ、そう。100回ぐらい。100回以上も全然。100回以上ある。1000回以上ある。ね、数えきれないぐらい。まあ確かに。数十回は多分入れてて、あ、でも結構ひどいな。思ったのは多分10回ぐらい。10回ですかね。大きいのは3回ぐらいで、まあ、ちっちゃいのだと50回ぐらいですね。その中で一番震度が大きい地震って何度でしたか。確か東日本大震災の7か8だったと思うんですけど。お、7、8、はい、6、7ぐらいだったかな。6、7体験した中では4ほどですね。4、はい、私は一番大きくて震度4。4、ちっちゃい時の震度4。4、4、この日はなんだっけ、東日本のあれの日でしたか。そう、そうです。で、うん、そうだ、震度4。4、あー、オッケーオッケー。でも東日本大震災は5とか、5、6とか、5、6、5くらい。7、震度は7。7、東日本大震災、はい、津波があった。あ、そうそうです、2010年です、はい、5ぐらいだと思いますね、自分が経験したことあるのは。はい、そこは結構感じた。すごかったですね。荷物は落ちるし停電にはなるし、大変でしたね。すごいですね。7度とか8度って聞いたことないです。どんな感じなんですか。すごい揺れた。まあ確かにそうそう。やめろ、ガチやめろ、ガチやめろ、ガチやめろって。ただいま、2時47分、大きな揺れが今発生しております。ホテルとシャンデリアと激しく揺れています。かなりの被害が出ている模様です。今2時47分、激しくホテルのシャンデリアが揺れ、死者数がその時の地震は確か2万何人だし、まあ、1万人その死者を超えた自然災害って、そのトルコの一つ前がその東日本大震災なので、まあ、日本はちょっとやっぱ地震が多い国なので、まあ、そういった大規模な震災があったって感じですね。はい、そうですね。僕もその頃小学校かな、で経験したんですけど東日本大震災は、もう机とかもひっくり返ってみんな怪我したりとかして、そうですね、なんかもう机とかひっくり返った。あ、そうですね、もう引き出しとかも全部出たりして、うわ、ちょっと大変な、大変っていうか地震ってこんなに大きいものなんだっていうのを感じました。そうですね、まあ、少し恐怖を覚える
ぐらいの感じですね。ああ、はい。でもうお皿とか食器とかも全部割れて、うん、もう大変です。怖いですね。怖かった。スペインでは本当にあの地震は一切もう感じたことないんですけど、その外国人があの日本に来て地震があったとしたら、ほら今結構大きな地震のが来るって話がありますよね。外国人にはどんなおすすめをしますか？こういうのやった方がいいとか、こういうのやらない方がいいところとかってありますか？まあそんな焦んなくても大丈夫。あ落ち着く。多分そう、日本は多分そんなすぐ、まあ、地震大国で地震の国だから、うん、すぐ建物はあんま崩れないから、うん、まあまあまあそんなあのパニックにならなくて大丈夫。なんな人そう。日本は狭くて、あのインフラが結構整ってるんですね。水道、電気、ガス、うん、でいっぱい集中して、特に東京だと集中してるので、うん、ガス管が破裂して漏れたり爆発したりするので、なんでもし地震があったらまずインフラのガス水道を切って、ガス水道、はい、で建物が倒壊するのでなるべくこういった公園とかにすぐ避難する。あ、広いとこ、大きい建物がないところ。そうです、うん、あの日本の場合多分他の国と違って、うん、市とか国とか行政で訓練、あ、避難所っていうのが決まってるんです、うん、なんでもし外国人の方が来た場合は避難所マップっていうのが必ず、地図が配布されてるので必ず、そこを探すところですね。日本人の会社員とかも企業で1年に1回ぐらい防災訓練をするので、なんで外国人の方は必ずその避難所を確認して、それが大事です。2000回とか3000回揺れますからね。そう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 、ね、うん、すぐパニックになって逃げ出すとかじゃなくて、まず落ち着いて、うん、で、まあ、その状況を見るっていうのが大事なのかなと思いますね。まあ、一番はその、まあ、海に近づかないこと、まあ、できるだけ高台に行くこと、まあ、あと屋内にいるのであれば、まあ、できるだけ外にすぐ出ることとか、まあ、そういったところですね、はい、そう、津波があの海の近くの人たちとかは、僕とかも海の近くに住んでたんで、津波とかはすごい、なんだろう、町内のアナウンスとかで高台に避難してくださいとかあったので、そうですね、高台に避難するってことはまず第一にやらないといけないことかなと思います。高台、おー、そうかそうか、慌てないことにね。そうだ、パニックに なったら危ないので、うん、落ち着くことですかね。その落ち着く、うん、びっくりはするけどね。すいませんね、走り出したりしないように。それあれじゃない、机の下に潜るとか、あ、なんか丈夫なものの、ね、丈夫なものの下に潜る。あ、で、あの家に行ったらどっちの方がいいですか？家に入ってるか外に出るっていうか、ドアを開けて家の中の頑丈な家具の下に潜る、うん、が一番だね、うん、って教わってるよね。そうそう、あれじゃこちらの、うん、建物の中にいた場合は、まあ、日本人は子どもの頃から地震が来たら机の下に入りなさいとか、あの訓練されてる、まずは机の下に入る、あとは机がなければトイレとかお風呂とか狭い場所、柱がいっぱいある場所、狭い場所、そうすると入れても大丈夫だからですね。まあね、人によっては楽しんじゃえばいいと。まあね、そう、まあ、よっぽど大きかったら逃げた方がいい。そうそうそう、大きい場合ではどうしますか？そうそうそう、大きい時は外に出た方がいい。外に、あの建物の中じゃなくてとりあえず外に出た方がいいと思う。建物の中だと、本当に地震が大きいと扉が開かなくなる。あの建物の扉あるでしょ、枠、あれが歪むのね、すると、ドアがこうやって開かなくなるから、押してもダメ、引いてもダメ。まあ、本当に地震が一番最初に起きた時に取る行動としては机の下に隠れるっていうのが、あの落下物がこうあって、そこからあのやっぱ怪我を、まあ、から守らなきゃいけないの で落ち着いたら、まあ、外に出るっていうところ、はい、例えば本棚だとかそういうのが倒れてくる可能性があるので、まあ、そういう危険のないところですね。地震です、あの窓枠とか歪んでドアが開かないこととかあるので、まあ、ドア開けれる余裕があるなら開けたり。本人が、なんだっけ、人生が危険な気持ちってあったことはありますか？いや、
地震はないです、ね、ない安全と思いました。そうまだ助かる、あびっくりぐらい、うん、そうそうそうと思って揺れてるみたいな感じで、あもうな慣れてますよね、うん、でもまあ東日本大震災の時は本当に一番人生の中で一番揺れが大きくて、うん、まあ、あの教室学校にいたんですけどやっぱり命の危険とか感じましたね。そうですね、やっぱなんか大きい地震もそうだけど、うん、あの地震速報、うん、アラームみたいなのが携帯鳴るんですけど、うん、でもその音だけでも結構怖いなっていう、なんか揺れそんな大きくなくてもそのアラームがこうバーって鳴った瞬間に結構まあ命の危険というか怖いなっていうふうに、もうやばいって思います、ね、緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。そうですね、自分が経験して命の危険を感じるような地震はまだ体験したことないですね。でもいつか来るんじゃないかと思ってちょっと なんか話ありますよね、なんかでっかいのが来るって来るって言われてるんで、うん、ちょっと心配なんでやっぱり日頃からその辺の備えはした方がいいのかなと思いつつ あんまりできてないですね。自分が体験した震度4の時は少し怖いなと思ったんですけど、まあ、1分もしないで揺れが収まったので、そこまで、まあ長い時間で恐怖というか怖い思いはしなかったんですけど、そうですね、正直そこまで自分が死の危険だとか感じたことはないかもしれないです、うん、ない自分の経験では。あー、オッケーオッケー、ありますね、はい、その7度の時、そうですね、東日本大震災ですかね、その時はやばいかったですね、人生が危ないと感じた。そうですね、死ぬかと思いましたね。あ、そうですね、やっぱり怖いですね。¿Qué tal el vídeo? Bastante interesante, ¿no? Espero que os haya gustado. Hemos aprendido más de Japón y de los japoneses y lo que tenéis que hacer por si ocurre un terremoto muy grande. Que hay rumores de que pronto va a llegar un terremoto brutal en Japón. Así que, deseadme suerte. Si te ha gustado, dale like, suscríbete, que me ayudas muchísimo.僕の名前はカイです。次のビデオで会いましょう。バイバイ。